オーザンクワンチュ5 vs カズ。ウグッドケージのセンターに出ていったのが、これがプロデビュー戦です。カザフスタンからボーザンクワンチュバイブ。首に行くか、いや行かせない。パンチで前に出てきます。ワンツー伸びてきます。右のストレート、ボーザンクワンチュバイブ。練習と実践というのはどうなんでしょう。違うんでしょうか。テイクダウン。チャンスですね。残り30秒です。さあ絡みの木は抑えて殴りつけるカズ。必死に距離を潰してくっついていこうとするボーザンクワンチュバイブなんですが、上から左の鉄槌、パウンド打てるかどうかですね。左右のパウンド振りかぶっていく。さあどうだ。時間が残り10秒を切っています。第1ラウンドチャンスを迎えているのはカズ。いやしかし仕留めきれないか。時間との戦い、第1ラウンド終了間際。どうだ。ここで第1ラウンド終了です。外掛けダメなら前に崩して。そうですね、おっしゃる通り。まずはテイクダウン、一気にマウントまで行きました。デビュー戦のボーザンクワンチュバイブには非常に厳しい状況になった。こうしてしまうと関節技を取られやすくなってしまうんですよね。ここまでは殴りのパウンド。下から足を引かせると厳しいですね。動きが止まった。どうだ。止めた。